8月29日木曜日、時刻は7時になりました。ラジオでお聞きの方もラジコでお聞きの方もこんばんは。 TBS ラジオキーステーションにお送りしているアフターシックスジャンクション、通称アトロク、パーソナリティの私ライムスター歌丸です。そして木曜パートナー TBS アナウンサーの宇内梨沙です。さあ、ここからは毎日ライブや DJ プレイなど様々な形で音楽をお届けするライブ&ダイレクトのコーナーです。今夜のゲストはヒップホップバンドインシストが番組初登場ね、意外にもというべきか。はい、昨今さん、たくさん、修徳さん、太郎ワンさん、メンバー全員が電話前というかね、ズーム前にずらり揃ってこちらをの、あ、すごいやつだよね、すごいやつで覗いてます。もしもーし、皆さん。もしもし、こんばんは。よいしょー、ご無沙汰してまーす。ご無沙汰してます。昨今です。昨今さん、よろしくお願いします。皆さん、よろしくお願いします。それ、事務所ですか、今。そうなんですよ。大阪地元で今、うん、みんな答えると思って、歌丸さんの質問にガンガン答えていこうと思って、とりあえず全員で集まったんですけど。タッコさんの目の圧が強いんだよ、なんかさ。いやいやいや。事務所広いね、なんか知んないけど。そうなんです、うん。大阪全部広いです。あ、そうなんですね。いい感じでございます。大阪全部広い。はい、ということで、改めてインシストご紹介、うないさんからお願いします。1998年の結成当初から大阪を拠点として活動し、日本におけるヒップホップバンドのパイオニア的存在として、またミュージシャンズミュージシャンとして高い評価を受け続けています。2001年3月デビュー作となるミニアルバムワンデーをリリース。以来8枚のフルアルバム、5枚のミニアルバム、2枚の EP、 4枚のシングル、インシストバンドとしても1枚のアルバムなどをリリースしています。そして先週7月21日に6枚目のミニアルバムハーベストをリリースされました。またその日をもちまして、インシスト結成当時より活動を共にしてきた MC バシさんが脱退することとなりました。はい、いやちょっとびっくりしましたよ、これニュース。はい、まあ療養というの込みというかあれなんですもんね、バシ君ね。そうですね、今回のアルバム作ってる途中に、まあ、ソロに専念したいということで。ああ、そういうのもあるんだ。そうかそうかそうか。みんなに話があってですね、まあ、その後にちょっと体調崩したんで。ああ、そういうことか、そういう順番か。なるほどね。そうなんですよね。いやもう改めてね、そのリスナーの皆さんにもインシスト、まあ、本当にさっきの説明があった通り、そのヒップホップバンドとしてパイオニアかつ、まあ、唯一無二というか存在で、特に本当にもう長い活動を通じて、もうフェスとかでの本当に信頼厚いというか、本当に実力を自分たちで、いわゆるヒップホップのプロパーの中心シーンとはちゃんと距離を置きつつも、本当に実力で全員に認めさせてきたグループで、もう僕すごい大尊敬しておりますが、ゆえにね、だからその、なんていうかな、バシ君って中心メンバーでもあるその一人が、で、やっぱりその、皆さんにとってどれだけ重いことかっていうのはやっぱ想像するだにっていう感じがあるんだけど、当然ちょっとね、大変なことでしたね、それはね。そうですね、本当に歌丸さんと一緒に共演させていただくステージもいくつもあった中で、バシもいたんですけど、まあ、本当に自分たちバンドでずっと98年から20年以上やってきたんでね、体制が一気にここに来てまさか崩れるとは自分たちも思ってないところはあったので、まあ、音源はもちろんそうなんですけど、はいはい、まあ、ライブをするときにですね、やっぱり、生声と生のドラム、ベース、ギターっていうところが自分たちの一番の売り文句だったのでね、そこの画像が一つ崩れたっていうところで、今ちょっとかなりどういうふうにこれからのインシストをビルドアップしていくかっていうのはみんなで今日もねミーティングしてました。そうだよね、過去曲とかもね、どうやってやっていくかっても当然あるもんね。そうなんですよ。でもなんかそのもちろんちょっとこう無責任な前向き発言に聞こえるかもしれないけど、そういうこう何かこうこれをなんとかしなきゃっていう壁にぶつかって、それをこう知恵とかいろんな今までの経験とか技術使って乗り越えた時に、なんかこうグループとかアーティストってネクストレベル行くもんでもあって、きっとそういうことだろうなというふうに僕は思うし、今回のアルバムも半分はって言っていいのかな、そうですね、はい、4人体制で作ってるじゃないですか、はい、でそのまた4人体制の曲がすごい良くて、ありがとうございます、聞いていただいたんですか、もちろんすでに聞いてて、もちろん元々体制もすごいいいんだけど、例えばですね、ファームミュージックって今日ライブのセットリストも入ってすごい嬉しかったんだけど、はい、とか4人体制で作ったやつももうすげえ良くて、まあ、当たり前なんだけどさ、なんかそこにすごいこうなんていうかな、大変なことがあった中でもうこれだけのものっていうか、なんか僕はもうすっかりこのアルバム自体に、まあ、ちょっと痛みとでも希望が両方入ってるっていうか感じがしました。全部もう今歌丸さんに言われてしまいました、ね、あ、すいません、ありがちそれぐらいの本当にもうまさしく代弁していただいたぐらいのところで、
痛みとこれからの希望全部詰め込んだアルバムにはなりました、うん、ねえ。いやだからなんつうか本当になんかインシストいろいろ出してるけど、作品一枚の何かこう、もちろんその辛いこともあるんだけど、なんかじゃあこれが最高傑作ってことじゃないかみたいに思うぐらいでした。ありがとうございます、うん、なので嬉しいです。で今日このね貴重な機会でだからすごく試行錯誤を重ねてる中でのね、大変な中でのそのライブやっていただいてすごくありがたいんですけど、すでにまあライブはやっていただいてるんですね、これ収録は。はい、そうなんですよ、うん、地元大阪の重曹っていうところの、うん、スタジオで新体制4人で、うん、本当にアトロックでライブを流していただけるということで、はい、どういう風にライブするかを考えてちょっとだけ昔の曲も入れてやりました、うんうん、ある意味このライブというのがこれからのねインシストの回り方みたいなものをちょっと予告するというかね、ね新しいフェーズの宣言という感じになるかと思ってすごい楽しみもしているし光栄にも思いつつ、あとなんつうのそんな大事なタイミングの音源この番組流してもらうの嬉しいけどちょっと重いんだけどみたいないいのかなみたいな。そうすごくこの転換期にねまさしく本当に歌丸さんがこう同じヒップホップの大先輩にそういう風に言っていただけるところが、いやいや自分たちのその傷が癒されるじゃないですけど、うん、いやお前らまだまだいけるよって言ってもらえてる気がしてです ね、なんかすごく、うん、そこが自分たちのやっぱりヒップホップのアイデンティティがもう一つ磨かれていてなっていうところもあります、はい、本当に嬉しいです。いやこちらこそそう言っていただくもうこんなに光栄なことはないです本当にね。よしじゃあということで、お知らせの後すぐこのねインシスト4人組での新体制の取り下ろし、アトロックスペシャルライブ音源をお送りします、ライブの後改めて皆さんお話伺わせてください。よろしくお願いします。お願いします、はい、よろしくお願いします。お聞きの方はぜひライブの感想を送ってください。宛先はローマ字で歌丸アットマーク tbs.co.jp 歌丸アットマーク tbs.co.jp までお願いします。この時間は各社の提供でお送りします。TBS ラジオ YouTube 公式チャンネルでは明日のカレッジの同時生配信をはじめマイナビラッサーナイト、シティチルクラブなど様々な番組の動画を配信しています。ラジオの放送とは一味違ったここでしか見ることができない聞くことができないコンテンツがいっぱい。 YouTube の検索画面で TBS ラジオと検索しあなたも今すぐチャンネル登録。最新の情報があなたのスマホにプッシュ通知されます。さらに TBS ラジオ公式 Twitter アカウントでは番組情報や放送の裏話も発信しています。こちらもぜひチェックしてください。アフターシックスジャンクションライブ&ダイレクト。さあここからね、お知らせの前にも言いましたけど、新体制でのインシスト、貴重な、本当に新体制のスタートを告げる、ライブをぜひこの番組でね、なんと光栄にも流させていただきます。ぜひ皆さん、感想、熱い感想を待ってます。歌丸アットマーク tbs.co.jp 歌丸アットマーク tbs.co.jp まで送ってください。まあ、とはいえね、さっきも言ったけど、まあ、インシストは本当に各地のフェスでとにかくフェスに出るヒップホップアクトとして、うん、本当にこれだけ信頼が高いグループって、うん、インシストかライムスターぐらいじゃないですか、うん、っていうぐらいもう間違いないグループなんで、新体制さらにビッグな、感動を届けてくれると思います。ということでインシストライブ行ってみよう。 Yeah 熱い熱いな Too hot too hot too hot インシストエナハー Relax. Yeah, yeah. Listen. Hold your slew. Hold your free. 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 Yeah. やかに引っ掛け注意深く。お湯の温度で味が違う。最近こだわり見せててその分本当に美味しいのよ。ミルで弾けたいつかの髪飾り、お気に入りの香り、ペーパー湿らせトリックしましのトリック。君は何思う？オランダ長崎デジナの出会い、カッパアラビア赤道小町、カッポ前にカップル口当たりよく
feel have a great and a let but a let out of my baby but do the key the mari no me con da mi dai ki yo plan ki you stay sweet peace on the calen kotoba nagashi kon mi abadu ka o de la u how that is ten gentlemen that is ten gentlemen so you let it stay on hold sorry boys that is home hold kimi sa chukai kokoro ga kita kite深呼吸 Bitter and sour もうすぐ夜明けの空水面に落ちる雫が揺れてほのかに香るそれがコーヒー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 ホットスルー COFFEE ホットスルー至福のひとときホットスルー COFFEEテストです。今日は地元大阪重曹のスタジオからお送りしております。インシストは7月21日にハーベストというアルバムを出しました。せっかくなんでね、今から新しい曲2曲をやろうと思います。まずはファンミュージック。イエータロワンシュードオフケースHow is it? Taga yase, taga yase, taga yase. Fuck with it. Yeah, yeah, yeah. Listen. I hate music, music, music. Stop in my heart.Making my heart naked, it only reminds me of you. I hate music, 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 stopping my heart. Making my heart naked, it only reminds me of you. I hate music, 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 stopping my heart.
けたプレイリスト久々に聴いた懐かしい曲なんかバッシュバックするメモリー忘れたい1ページも蘇る優しい音がガードを下げて熱い言葉が胸をえぐる意識のどんどこまで響き渡る Kill me softly Kill me softly 蓋をしてたはずの素直さだとか眠らせてた純粋さを呼び起こす全てを物語もういない君をまた思い出す I hate music, music, music Stop in my heart Thank you my heart It only reminds me of you I hate music, music, music Stop in my heart Thank you my heart It only reminds me of you I hate music, music, music Stop in my heart Making my heart naked Only my tears you La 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 深い眠りとラバンダメダメないなんならいっそこのまま夢見るこっちでいたい何もかも癒してくれるのかミュージックなのに涙が溢れるのさ You I have music Now that you are ないでくれ Work それとも Like you can my girl あの日あの場所あの曲あのステージあの Queen あの日のまま君と同じ夢をまだ見る Mighty music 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 warm in my heartMaking my brain insane, all in my feelings. My dear music, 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 warm in my heart. Making my brain insane, all in my feelings. My dear music, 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 warm in my heart. Making my brain insane, all in my feelings.時間はあっという間なんですがもう一曲だけハーベストというアルバムから、披露します。じゃあ最後に一曲風に乗せて
単純な言葉でさえ誰かを殺す刃物になるし、疑いも散る底なしの海、心じゃじゃぶりじゃ明日も暗闇、敬う気持ちそれを唯一無二、旅に持つ優しい風に吹かれて痛いから Calm down, calm down。 このままいたいよ、痛みない宇宙の中立ちふさがられてもメロディーはよみ、壮大なファンタジーまで耳を澄まして聞く小さな声、こだまして生むハーモニー、はい、飾らないチープなおとぎ話も色のないモノクロの世界さえ輝く音を聞ければ風に乗る、優しい風にどこまでも吹かれていたいからシスト新体制での貴重なライブをお送りしました。皆さんありがとうございます。ありがとうございます。はい。ね、すごくこの季節にぴったりな、それこそね、この季節夏フェスとかで聴いたら最高だろうなっていう曲を並べていただきつつ、ね、はい、でも同時に、やっぱさ、僕このアルバムの中でも、やっぱこのファームミュージックがすごい好きで、なんか、はい、切ない、こう、ラブソングに聞こえるけど、同時にやっぱね、そのバシ君がいなくなった寂しさの歌にも聞こえ、なんかこう、でもやっぱりそれがこう、なんか、なんていうかな、ちゃんとグッドミュージックにこう、昇華されていくっていうか、うん、なんかすごく、素晴らしいライブでした。グッと来てしまいました。ファムジ君、あと2番で、この3曲目の風に乗せてのラバーズに接続するかのように、ちょっとラバーズ的なアレンジになっていくあたりとかも、粋な感じで。最高でございました、はい、細かいところまでよく聞いていただいて本当にありがとうございます。聞いてますよそれは。いつも実はフェスとかでもよくもうすごいメモしてますからねこれね。ありがとうございます、はい、ということでメールもねすごいいっぱい来てるんでご紹介させてください。ブライトマン、ニューアルバム発売おめでとうございます。予期せぬ体制変化を乗り越えていこうというまさにその瞬間のライブ音源を聞けて本当に嬉しいです。暑い夏いやさ列、この番組のね、暑い夏の別称ですが列真っ盛りですが、クールでリラクシーな牧場ライブは、たまらんです。耳が幸せすぎます。個人的には石垣島で行われたウリズムフェス以来のインシストでしたが、あの時の海が蘇ると同時に形を変えつつ最高の音楽を奏で続けてくれているインシストに感謝でいっぱいです。というね、はい、8月9日の和歌山公演が行われたクラブゲートで、ゲート23年、1年3年目突入さんにも出演されるということで楽しみにしてますというブライトマンでした、うん、ありがとうございます。あとね、山梨の中二さん、聞いてます、インシストライムスター大好き、これからも頑張ってください。小5の時から大好きでリキッドルームループ夏開き見に行ってます。安全に行けるようになったらまた行きます。ハーベスト買いましたっていうことですよ。うん、こんな方もいるじゃない。あとね、初めて聞いたって方もご紹介する、ネギ坊主さん、はい、我が地元大阪にこんな素敵なミュージシャンがいたとは知りませんでした、ディープエリア愛着を込めてね、重装で収録収録されたと思えない都会的な音楽にしびれました。インシストニューアルバム聴きますってね、ハーベストです。ありがとうございます。ぜひこれを機会にお見知りおきようという、はい、だからある意味ここからね、またその
また増えていくファンもね当然またいるしということで、うん、はい、今日はまたその一歩目またちょっとやっていただいて本当に光栄でございます。僕もいやこちらこそこういう時に呼んでいただいて嬉しいです。めちゃめちゃグッときました。はい、ということで、じゃあサッコンさんからお知らせをとお願いします。はい、7月21日に6枚目のミニアルバムハーベストが出ました。それでですね8月7日土曜日には、大阪味噌の指ナースでリリースパーティーを行います。そして9月22日水曜日は東京リキッドルームで、ライブします。詳しくはホームページ SNS などをチェックしてください、ね、よろしくお願いします。いつもこの季節はさ、まあ、確実に夏日だけどな、どっか、ね、どっかしらでは必ず会う季節だったけど、ね、はい、なかなかちょっと直接はお会いできませんが、また楽しみにしてますね。こちらこそ、はい、再開お会いのできるの楽しみにしてます。こちらこそです。はい、ということで本日のライブ&ディレクトゲストは、インシストの皆さんでした。ありがとうございました。みんなありがとう。ポポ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